マジで。参った。中断だね、どの道。あー、行っちゃった。あー。こんにちは、またたびです。今回はついになんと日本一周の再出発日と相棒が決まりました。ついに決まりました。やっとだね。何の車だよ。秘密だよ。なんでだよ。教えねえよ、まだ。早えよ。私たちは2023年2月から35万円で購入した車を車中泊仕様に DIY して日本一周の旅へ出ました。しかし旅を開始して11日目、車が壊れてしまいやむを得ず旅を中断し、車は廃車になってしまいました。そこからおよそ半年間の期間を経て、ついに日本再出発日と愛車が決まった次第でございます。旅の日にちから先にお伝えします。ゆうじさん、お願いします。はい、再出発の日が決まりまして、それが、2023年11月の14日の大安の日に決まりました2023年11月14日大安の日に決定しました。もう車が壊れませんように。本当に大安だからよろしくお願いします。いや、本当笑い事じゃないけど、本当にね、本当にこれはもうね、切実に願ってますからね、安全に行けますように。はい、一周。いやマジだよ。本当だよ。そして皆さん、旅の車が一番気になっていることかと思いますが、その車をご紹介します。はい。その車はですね、スバルのフォレスターに決まりました。まさかの SUV って思った皆様、少し説明させてください。もともとフォレスターは自分の車として持っていたんですけども、それが前提としてステップワゴンが廃車になってしまって、新しく車を購入するということも検討したんですけど、安い車を買うと故障する、壊れるリスクがかなりあるということがまず一つ目。比較的耐久性の高い商用車ハイエースなどを考えてたんですけども、こちらも費用がかなり張ってしまうということで、もともと1台所有している中で2台目持つということは、現実かなり厳しいという状況が2つ目になります。で、あとフォレスターは結構 SUV の中でも車室が広いので車中泊ができるっていう点で決定しました。でもじゃあなんでステップワゴンを買ったのってちょっと思う方もいると思うんですけども、そのステップワゴンを購入する前もフォレスターで行こうかすごく悩んだんですけど、一番の問題は車高が低いよねってことで、座るとどうしても頭がぶつかってしまうので、日本一周してる方とか見てもハイエースとかバンで旅してる方が多くて、こういうね、ゆとりの生活いいなって感じで憧れもあってステップワゴンを買ったんですけども、今回は、前回とは違ってたった2週間足らずという時間で車体の本体価格と DIY の総費用を合わせてだいたい約50万円ぐらいの痛い出費となってしまいました。その結果、車をもうこれ以上買うことはやめて、今あるフォレスターで行こう、できるよという決断に至りました。いけるよいけるよ、余裕余裕だよ。ハイエースとかバンを持ってないよって人も、少しでもこう SUV で車中泊できるのかなっていう、ちょっと参考になればいいなっていうのもあります。ちょっと新たな調整なんですけども、SUV で旅してみようかなと思います。
はい、こちらが旅を共にするフォレスタになります。かっこいいですよね。ねえ、かっこいいじゃん。溺愛してるからね。ちょっと簡単にこちらの車のご紹介させていただきます。はい、お願いします。まず運転席。まずは運転席ですね。運転席はこんな感じになってます。はい。座るのにがあってこんなやっぱ結構感じです。広いよね。もう車室はこのミドルサイズの SUV の中でもトップと言っても過言じゃないぐらい広いです。外車まで映っています。車内紹介に関しましては今後別の動画で出しますので、よろしければご覧ください。このフォレスターについてちょっとだけ説明させていただきます。年式の方は2012年式で、中古で買ったんですけど、買った時の走行距離が8万4000キロほどです。で今2年ちょうど2年ぐらいで6万キロちょっと走って、今走行距離の方が14万7000キロ超えております。すごいね。どんだけ走ったんだ年か。間2年で6万キロだから年間3万キロか、相当走ってるよね。今もう15万キロ近いので、もう旅が終わる頃にはもうね20万キロ近くぐらい距離が多分いっちゃうと思うので、本当にどうか壊れませんように。もうこれだけ願うのはお願いします。次こそ終わりまでちゃんと走れますように。フォレスターくんお願いします。本当これだよね。ここだけだよね、心配要素。でもさすがにちょっと SUV で、ちょっと旅する期間はざっとしか考えてないですけど、1年ぐらい旅するとしても、ちょっと狭さに厳しいかなとも思うので、私たちはちょっとアドレスっていうサービスを使って車中泊とそのアドレスっていうサービスを踏まえて日本一周しようかなっていうふうに思ってます。ということでアドレスというサービスをすっごく簡単に説明させていただきます。アドレスは全国に数百箇所ある生活拠点を手軽に利用できる住まいのサブスクリプションです。こちらについては別動画で詳しくこちらも上げていこうかなというふうに思ってます。ということで前回のステップワゴンの DIY を生かしてフォレスターも簡単に車中泊できるように DIY をしていこうかと思ってます。 DIY 動画も順次アップしていく予定なのでぜひ楽しみにしていてください。以上、また旅でした。バイバーイ。意外と寝れるよね。いや全然余裕でしょ。余裕でしょっていうかもう車中泊してるし。 DIY するとこ何があるって確かにありますよ。なんやかんやあるんだよね。